山口さん、今回ですね商品の購入ありがとうございます。はい、銀行振込で、ご入金確認させていただきました。今回ですね、まあそのまあめちゃめちゃ勝ってるんでまあ勝つか負けるかですから、まあ勝ってます。であとはじゃあ勝ってる手法でも勝てない人がいるんですよ。不思議ですよね。勝ってる手法、ブックメーカー勝ってる手法なのに勝てない人がいるんですよ。これなんでかっていうと、素直に実践できてるかできてないか、腑に落として落ちるまで、結果出てる方、まあ、お客さんの声でもいただいたんですけども、まあ、今回のセミナー映像、まあ、その中に手法が公開されてますけれども、まあ、それ本当に腑に落ちるまで何度も何度も聞いて勉強されたで、練習をこう重ねてって腑に落としてったっていうところで、正直その慣れる、まあ、すでにねブックメーカーやられてるんであるならばあれなんですけれども、やってないんであるならば、まあまあ、スタートキットもつけましたけれども、多分その手法を公開してるセミナー映像っていうのは難しいと思います。うん、なんでもしこれからブックメーカー始めるんであるならばスタートキットの方も絡めて、あとは黒子の予言ってやつもついてますんで、それも絡めて、真剣にですねやっていただきたいなと。お金を稼ぐためには何が必要なのか、ノウハウではなくてお金を稼ぐスキルが必要なので、そのスキルをつける、習得、その手法を、そのノウハウの手法があれば稼げるんではなくて、そのノウハウの手法を自分のものにするっていうのが大事ですからもしノウハウだけで稼げるんであるならば、本屋のノウハウ、本屋にいっぱいノウハウありますから、それでみんな成功できるはずなんですよ。なんでそれで成功できないのか、うまくいかないのかっていうと、腑に落としてない、自分のスキルになってない、ただ読んで終わりなんですよ。だから人生変わんないんですね。うん、もし本屋のその成功本だったりとかハウトゥー本いっぱいありますけど、じゃあそれ読んでもうまくいかないんだったら、全部その世の中に出てる本が、まあ、嘘の本になるじゃないですか。それはないですよね。うん、だからほとんどその 99% の人がうまくいかない理由っていうのは、僕はそこなんじゃないかなと思います。これだけその情報が、環境がある中うまくいかない、それは素直にやっぱ実践できてないっていうところですよね。うん、であとは、まあ、鷲津さんの方がもうめちゃめちゃ細かくですね、サポートもしてくれてますんで、うん、まあ、やっていただきたいなと思います。はい、であとは、ブック名、トップバズのノウハウ、軍資金作るためのやつで得点つけましたけれども、まあ、あれもちょっとやれば、まあ、収益出やすいんで、非常に、まあ、僕自身ももうすでに30万ぐらい入金されてますから、はい、で実際に僕が何をやったのかに関しては全部ノウハウ入ってますんで、まあ、その通りにやっていただければ収益で出やすいのかなと思います。ただトップバズに関してはルール変更が非常に多いので、トップバズでずっと稼ぐというよりかは、軍資金を作って、ブックメーカーで、増やしてほしいなと思います。はい、ということでメールの方で詳細の方を記載してますので、ご確認いただければなと思います。今回はありがとうございました。